真田は現在、学校にいます。金曜日？はい。今は昼休みですね。現在ご飯を食べて。あ、中学生ですよね。うん。ほら、お前の牛乳よこせよ。やだよ。隣には友人の相沢義雄が座っています。彼は同じオカルト好きの友人で、よく一緒に心霊スポットに行く間柄ですね。はい。なあ、真田くん、知ってるかい？あ、どうしたんだい、よっちゃん。最近ここら辺で宇宙人が目撃されているんだって。宇宙人？そうそう。それはまたどうして？いや、今日金曜日じゃん。うん。確か明日明後日って休みだな。うん。ちょっと探しに行かない？宇宙人を？そうそう。うん。いや、むやみに探すってわけではないんだ。これを見てくれ。と言いながら、ノートを出します。そこには最近頻発している失踪事件をまとめた情報が載っています。最近、ニュースになっているんですか？はい、なっていますね。その失踪事件について、どこで失踪したのかを考察し、まとめたデータが載っています。よっちゃん。へっへっへ。調べたらね、よくこの代々木公園で失踪しているんだって。なるほど。代々木公園。うん。あそこで？うん。失踪しているらしいんだ。じゃあ、いつ出発するか？まあ、午後8時にオレンジ集合でいいんじゃない？ちょうど近いし。午後8時な。わかった。よし、今日は楽しみだな。あ、カメラとビデオカメラを忘れんなよ。もしかしたら幽霊が出るかもしれないからな。オーケーオーケー、いつも通りやっていこうじゃないか。横を見るとですね、相沢の肩を掴んでいる幽霊がいますね。なあ、よっちゃん。え？最近肩こりとかひどくないか？いやー、なんか重いんだよね。なんか親父にもさ、肩が来てんじゃねえのって言われてさ。よし、俺が少し揉んでやろう。あなたが触ろうとすると幽霊が飛んでいきますね。ふ、オカルト振らされるのかと思ったよ。触ろうとしていた幽霊をじーっと見ます。A 教室には30人いるんですが、陽一くんが見える数は100人以上ですね。どんだけいるんだよ。100人中30人しか人間いねえのかよ。はい。なんか賑やかだな、この教室は。陽一くんにとっては日常茶飯事ですね。今日は70人か？いつもより多い気がする。じゃあ、ここからは導入から本編へと入っていきますね。了解。そんなわけで午後8時になりました。閑静な住宅街ですが、うめき声が聞こえたりするのはもう慣れてますね。POW16 だからもうなんともないね。A 集合場所に着きましたが、相沢は5分遅れて家から出てきます。お待たせ、行こうぜ。時計見ながら、貧乏ゆすりしてましたね。それに感づいた相沢は申し訳なく先導していきます。まったく、帰路につく人々の波がやってくる中、二人はその波に逆らいながら歩んでいきます。歩くこと20分、ついに代々木公園に着くことができました。ここか、最初の1枚は取っておかないとな。公園内は明るいところもあって暗いところもあるっていう感じですね。明るいところと暗いところの写真2枚撮っておくか。写っている写真が撮れましたね。火傷をして、水で流している幽霊もいらっしゃいます。なんか、悲しくなってくるな。そんなことをしているうちに気づく点が一つあります。表通り以外の箇所にはキープアウトの線が貼られていますね。つまりここからというわけだ。警察が貼っていったようだな。よし、探しますか。一丁行きますか。20分間、捜索をし続けました。キープアウトの中に入ったんだよね。はい、入りました。ちなみに人通りはちらほらとあり、大声で遊んでる若者なんかもいますね。散歩道は街灯に照らされているため明るいのですが、線の向こう側にはほとんど街灯がありません。そのためその暗さに目が慣れる必要があります。さらに付近を探し回り、2時間が経過しました。くまなく探し回りましたが、宇宙人らしき生物は見当たりませんでした。おいよっちゃん、本当にここら辺なのか？いやー、データ的にはここら辺のはずなんだけどな。いないねー。そうだなー。ビデオカメラを構えながら、周りをぐるーっと見渡します。では、目星ロールをお願いします。ここで目星。では草むらの中に何か光ってるものを発見します。その光は街灯の反射などではないことは一目瞭然ですね。なんだこれ？おいよっちゃん、なんかあるぞ。え、ほんと？お、光ってる。相沢に向かっていくぞと合図します。相沢がそこにライトを照らします。するとそこから何かが現れました。なんだ？こんな感じの人ですね。グレイマンじゃん。それは大きな額にわずかに釣り上がった黒い目、そして小さい口を持った人だった。そして鼻がなく、全身が灰色に包まれていますね。ただ、一つイメージとは違う箇所があります。かなり大きいですね。え？サイズが70ありますね。俺らより大きいんだな。では未知との遭遇で3チェックが発生します。成功でマイナス1、失敗でマイナス 1D6 です。よし、成功だ。よっちゃん。やばいぞこいつ。宇宙人だ、本当にいたんだな。と言いながら相沢は宇宙人に近づいていきますね。おう、よっちゃん。よっちゃんを行かせないために右手を左手で引っ張ります。相沢はそれを力強く解こうとします。STR 対抗が発生します。真田くんはどのくらいですか？中学生だし、あまり強くはしてないんだよな。35です。彼は70です。70？ では判定をどうぞ。では
は真田の手は振りほどかされました。彼はこんな力強くはなかったはずだと感じました。なあよっちゃん、しっかりしろよよっちゃん。ではここで怪物に対してアイデアを振ってください。怪物は相沢を凝視し、触れようとしている。こらー、何をしている。後ろから声がしたと思い、振り返るとそこには警察官二人がいた。まずい。警察官二人もグレイを見て驚いてますね。なんだあれは。二人はホルスターから拳銃を取り出し、構えます。今ってアクションできます？はい、できますよ。じゃあグレイに向かって懐中電灯を投擲します。どうぞ。懐中電灯は夜空をかけていきましたね。するとですね、二人に対して警察官が声をかけます。君たち、早く離れなさい。よっちゃんが言うことを聞いてくれないんだ。いいから早く離れなさい。一緒によっちゃんを引っ張るのを手伝ってくれよ。くそー、止まれー、止まらないと撃つぞ。と警察官はグレイに構えながら向かっていきます。しかしグレイは拳銃を向けられても不気味な笑みを浮かべています。あいつ、ではここでアイデアを振ってください。早く離れないといけないという直感を感じます。警察官はよっちゃんのことを引っ張ってくれてますか？引っ張ってはいますが、びくともしないので驚いてますね。なんだこれ？という感じですね。じゃあ、警察官と一緒に引っ張ります。連れ去られないとまずいからな。ではここでグレイが何か話し出しますね。しかし、結果的には何を話しているかはわかりません。オカルトシックスセンスで何かわかりませんか？ああ。じゃあ半分でお願いします。よっしゃー。喜んでいることがわかりますね。つまり、何か怪物にとって都合の良い状況なのではないかと考えます。結論で申しますと近くにいていいことはないですね。警官のおっちゃん、危ない。と言いながら一目散に離れます。ここで警官がグレイに向かって発砲します。しかし、その5発の弾丸はグレイに被弾する前に何かに跳ね返されます。マトリックスだ。その直後に宇宙人は再び話し出します。案の定何を話しているかはわかりませんが、人間には発音できない言葉だとは理解できますね。すると急に警察官二人の手から拳銃が離れ、ラニャードにより彼らの足元へぶら下がります。そしてその二人もグレイに近づいていきます。やばいんじゃないかこれは。奴は催眠系の能力だ。するとあなたの方向に急に顔を向け、こちらに歩いてきますね。逃げなくちゃ。そして周りにいた警察官、さらに相沢もあなたの方向へ向かってきますね。やば。やば。やばいやばい。何振ればいいの？チェイスに発展するんですが、彼らの MOV は1とか2の状態なので余裕で逃げられます。ごめん、よっちゃん。と言いながら一目散に表通りに向かいます。すると頭の中にこんな言葉が入ってきます。やばい、理解できるようになっちゃってる。我に返った時には表通りで、周りは警察官に囲まれていました。は？は？大丈夫かい、君？早くよっちゃん、よっちゃんが中に。何？もしかして失踪か？いや、そんなことは。君、何があったか教えてくれないか？さっき発砲音が聞こえただろう？宇宙人に発砲したんだ。宇宙人？よし、みんな行け。ほぼ全員が裏の方へ突入していきますね。この上司大丈夫かな？頭悪そうだ。君ちょっと署で話を聞きたいんだけどいいかな？早く、よっちゃんを。その後、くまなく捜索されましたが、誰一人見つかりませんでした。お、言った通りあなたは署に連れて行かれますが、警察にはどう伝えますか？私はビデオカメラで録画している。そういえばそうでしたね。ではその映像を見て警察らに波紋が広がります。宇宙人って本当にいるんだな。拳銃弾が跳ね返されるのも録画されてるんですね。そんなわけであなたは午前2時まで拘束されますね。